本日の場所はこちらになります。で、今日からこれ父バンドスタイルで撮っていきたいと思いますよ。なくしたと思ってたのがね、見つかったんで、また吉とランチャーですね。じゃあこの3人でやっていきます。やばい、すれてる。こっちにいる、こっち間に入った。このテトラの間に入っていきよった。見えんかったやつだ。糸だけ見えたけど。ああ、潜ってる。もうちょっとやんね。あ？もうちょっと。こんなに潜ってないはずだ。この手前だよ、手前。すぐ。どうぞ。上通るぜ。ひったくりよった。あ、マジ？そこ？来た。つかじゃあ。タモ入れるか。よいしょ。はい。泳ぎ。どこで食いよった？そこか。見せてください。これに。いいね。腹パンパンやないか。落ちるぜ。おめでとうございます。ちっちゃ。深じゃ。うわ、飲んでる。マジかよ。あ、マジ？あ、そっか、言ってた。ほら。もらえます？はい。はい。いいですよ。あ、いいですよ。あ、いいですよ。あ、危ないよ。根がかりやないか。
あ、外れてる。これがこれ。曲がってる。ああ、やってもうたな。釣れてたんかい。ちっちゃい。あ、またこっち来た。やめてくれ。止めれ、止めれ、止めれ。いや、粘るんだ。粘れ。竿下げない。タモ入れるか。やばい。あか。超えた。オッケー。待ってよ。あ、重た。手にパンパン。もらうんじゃないか。聞いてみるか。もらえます？着地もらうって。食べるんですか。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。